Captain on bridge. どうしよう、ドキドキする。私が来ました。やった。弱すぎ。手伝います。ごめんなさい。ありがとう、ナイトさん。F で私に服従しなさい。全力で頑張ります。弱すぎ。やった。廃墟の剣。ちょっと逃げないで。準備できました。F で私に服従しなさい。準備はいいですか？リズムに合わせましょう。やはり私を頼るんですね。弱すぎ。手伝います。高い。全力で頑張ります。ちょっと2回できました。そちらは踊りましょう。音楽が鳴りやむまで。あうんの呼吸は一緒に努力した結果です。
どうしよう、ドキドキする。頑張ります。はっやっありがとうエルさん。私が来ました。弱すぎ。全力で頑張ります。ごめんなさい。ちょっと逃げないで。深い。あなたに絵を描きたい。私の好きな色。手伝います。やはり私を頼るんですね。廃墟の剣、殴れるものなら殴ってごらん。ありがとうメイトさん。全力で頑張ります。ごめんなさい。準備できました。そちらは踊りましょう。音楽が鳴り止むまで。私が来ました。よし。やった。弱すぎ。ありがとうメイトさん。絵の中の世界綺麗だから気に入ってほしい。じゃーん。やっ。やはり私を頼るんですね。私は全てを変えます。殴れるものなら殴ってごらん。本物のヒーローは苦しみを経験しない。どうしよう、ドキドキする。やはり私を頼るんですね。やった。じゃーん。テンポ上げて。深いあなたに絵を描きたい。私の好きな色で。全力で頑張ります。弱すぎ。廃墟の剣、ありがとうメイトさん。
しておかないと。どうしよう。ドキドキする。どうしよう。ドキドキする。やっはやはり私を頼るんですね。全力で頑張ります。深い。あなたに絵を描きたい。私の好きな色です。私を頼るんですね。はあ、廃墟の剣。全力で頑張ります。テンポを上げて。あうんの呼吸は一緒に努力した結果です。